ロボコアチ、参加の皆さん、前へ進んでください。ロボコアチ、参加の皆さん、前へ進んでください。2週間後に内外の要人の多数で出場された平和記念式典が開催されるということでありますので、本県警察におきましては、この警備をしっかりと完遂をするということが至上命題であります。この成果を当日までしっかりイメージをして、当日、日程に当たっていただきたい。G7 広島サミットが決定になりまして、県警史上最大の警備実施になることは間違いありません。これからですね、あらゆる事案に対応できるように、訓練で汗をかき、現場に備えていきたいというふうに考えております。よろしくお願いします。